私の部屋ではよく物がなくなります。たまに配置のおかしくなっている小物があります。もともと大雑把な性格の私は別段気にも留めてなかったのですが、3週間に1回程度の割合で携帯の充電器がコンセントから抜けていることがあります。そこでも大雑把な私はきっとコンセントが足りなくて充電器を抜いたんだと思っていました。しかし何度も何度も同じようなことがあり、充電器が抜けている部分に別の何かが刺さっているわけではないと気づいてから少し薄気味悪く感じるようになりました。ちなみにこれは数日をかけて書いているのですが、書き始めてから毎日携帯の充電器だけコンセントから抜けているのを発見するようになりました。それだけ足を引っ掛けやすいところにあるわけでもなく、抜けやすくなっているわけでもありません。ある日の夜、私がテーブルライトの明かりで本を読んでいました。すると突然部屋全体がガタガタと鳴り始めました。何事かと体を起こすと、一人暮らしの私の部屋に私の他にもう一人人がいたんです。私の携帯の充電器を持って立っていました。目が合いました。私はその顔に見覚えがありました。その顔は私が小学生の頃に見たことがありました。でも同級生ではありません。その人、その子は小学校高学年くらいの私の姿をしていました。体が硬直しました。これもドッペルゲンガーというのだろうか、とすれば私は死んでしまうのだろうか。でもなぜ私の携帯の充電器を持ってるんだろう。その子に声をかけようと思いました。もうこんなことは終わらせなければなりません。ねえ、それどうしていつも抜くの。子供は答えません。困りはしないんだけど、毎回コンセントに挿すのは面倒だからやめてくれるかな。子供の口が動きましたが声は聞こえませんでした。分かったら手に持ってるものを置いてくれる。子供は素直に手から充電器を離しました。ありがとう。それであなたは私なの。お姉ちゃんが私を殺したんだ。そう言ってもう一人の私は消えてしまいました。私は子供の頃の記憶がほとんどありません。それを子供の頃の私が悲しんでいるのでしょうか。